焦った。待って、くしゃみです。いやー。手遅れにならないように先読み。先読みの助かる。絶対純粋のギラス持ってるから時間厳守。そう。なんでミュートするの？いや、ミュートでしょ。くしゃみ聞けないんですか？なんでそんなくしゃみ聞きたいのみんな。そのくしゃみをさ、その待つ理論はそれなんなん？なんかよくあるやん。なんかくしゃみ、ミュート助からないみたいな。くしゃみ助かるみたいな。あれなんなん？マジでくしゃみを聞きたいのか、そういうノリなのか、どっち？ミュートしやがったな、この野郎。どっちあれ？本当に聞きたいのみんな。くしゃみをマジの聞きたいの。なんで？じゃあ今からやるわ。くしやっといた。これ切り抜いてて。白羽小姉ちゃん、新人 VTuber 白羽小姉ちゃんの超絶可愛いくしゃみって言って切り抜いてて、これ。くしあ、可愛い。よし。これです。ねえ、脳しないでねえ、小姉の可愛いくしゃみを差し置いて、のタイムに入らないでねえ、これの可愛いイッキーのくしゃみを差し置いて、なんでのタイムにあるの？もっとくしゃみ可愛いのコメントを。はい、終わり、すいません。